ママとパパへ。ママとパパへ。ママとパパへ。5年間ダンスをやらせてくれてありがとう。全く違う性格なママパパだけど大好きという気持ちは一緒です。朝早くからお仕事に行って帰ってきたかと思うと、すぐにうちらのダンスの送り迎えをしてくれるね。一番支えてくれたのはママとパパです。ママはダンスの送り迎えを仕事で忙しくてもやってくれることが嬉しいです。どんなに疲れていても家に帰ると笑顔になれます。パパはダンスに来れなくっても見守ってくれているんだとこの5年間ずっと思っていました。一番近くにいてくれるのもママとパパ。ダンスを続けさせてくれて本当にありがとう。こんな自由に好きなことをしていけるのはママとパパのおかげです。これからも仲良しでいてください。そしていつもありがとう。大好きだよ。